特にあのキャンプとかの時は。今日は新商品のご紹介を、今日はメガネの、そうです、あの某昼ドラの、あの方のような崖、崖の近くによくいるようです、はい、こちらです。はい、はい、46ディアルマフラー用の、チタンテールですね、はい、専用チタンテールというのをリリースいたしました。はい、こちらです。はい、で、こちらをつけてボルトで固定すると。はい、では今日はこの辺でお別れです。さよなら。五感を刺激、簡単でよろしいというわけではないですね。はい、まあ、あの本当にシンプルにこういう商品でございまして、もちろん左右分ですね。で、あの裏側からボルトで固定をするようになります。はい、で、専用のボルトもあるわけなんですけれども、ボルトの穴ももともとここ開いてますので、はい、もうこれ購入していただいたらはめてボルト締めるだけというですね、はい、非常に簡単にすぐできる作業です。で、まあ、ここからも効果入りますので、はい、比較的やりやすいかなと思います。はい、もちろん、中間パイプ付きリアピースの、のみ、どちらの設定におきましてもこちらの辺につけることができますので、やっぱり彩り、そうですね、っていう意味では、この後ろの部分をですね、このチタンテール、まあ、チタン色に輝かせたいっていう方多いと思いますので、はい、まあ、特にスイフトは発色の色も、発色のいい色も多いですし、こういうところでちょっとアレンジしていただければと思うんですけど、はい、一応これあの穴が何箇所か開いててですね、止め方によってはこう出せるんですけども、はい、車検の基準とかがありますので、はい、基本的にはもう奥まで入れたい位置ですね。これあの、まあ、最高端、まあ、飛び出してしまうと車検の基準に抵触する可能性がありますので、はい、基本的にはもうこの位置で、あとも締めてもらうと、まあ、あのもう本当つけるにしかつかないところに来るようになってますので、その位置で固定していただいて、使っていただければと思いますので、まあ、ぜひ在庫もたくさん、そうですね、たくさんありますか。はい、たくさんあります。本当です。大丈夫です。ですか、あの在庫切れとかならないですね。大丈夫です。まあ、取り急ぎは今在庫がたくさんあるということで、でね、はい、まあ、注文が殺到すればちょっと在庫になる可能性もありますけれども、はい、今のところは商品ございますので、すでに当社のこの46デュアルバフラー入れていただいているお客様は、ぜひこの機会に彩りを含めて、もちろん店頭での作業もできますが、そうですね、まあ、お客様でも多分簡単にできるものだと思うので、そうですね、はい、まあ、ぜひチャレンジしてみていただいて、つけていただければと思いますので、はい、こんな感じになります。はい、はい、こんな感じになります。後ろからの見た目も、はい、はい、いいですし、そうですね、ちょっと横から見せてみてもいい感じになりますので、はい、ね、止めてないので若干浮いてますけど、はい、ぜひ、この機会にこちらの商品もね、はい、はい、新商品の発売になりますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。五感を刺激するドライビングフィール、加速するたびに、コーナーを曲がるたびに、走りの快感が全身に伝わる 1.4 リッター直噴ターボエンジン搭載、心が躍る、こんな車を待っていた。スイフトスポーツ、ご試乗は鈴木アリーナ久留米西へ、 SWK で検索。